ないから入ってないあれなんですよ。だからあれを引き出すときにジャッジです。座席やない。さっきに言われましたけど、西日本だけで自動改札をもう今使えないから、今入れるとね、払い戻しになるんですよ、自動的に。すごい簡単なあれですね。だけど誰も来ないと思う。何でも、ただ結局お土産や。わざとゆっくり。わからんのこれからやる。時間って手で押してたんだ。これでね、これでさっきとあれで。次の回。下に取りを。そうです。今前の回で若干遅れてまして、それの入場しているところになります。
マジやった